Easy Lover ーーは1984年にフィリップ・ベイリーとフィル・コリンズのデュエットにより発表された楽曲。作詞、作曲はベイリー、コリンズ、それにレコーディングでベースを担当したネイザン・イーストの3人によるフィリップ・ベイリー名義のアルバムチャイニーズ・ウォールに収録されシングルカットされて大ヒットした。ジョン・ポトカーによるリミックスバージョンを収録した12インチシングルも リリースされている。CBS ソニーから発売された日本版7インチシングルは B 面がフォトジェニックメモリーに変更された。この曲はフィル・コリンズのライブでも歌われており、1990年に行われたシリアスツアーにおける歌唱はライブアルバムシリアスヒッツライブに収録された。アメリカではビルボードホット100で2位に達し、ビルボードの R&B ヒップホップシングルチャートでは3位、メインストリームロックチャートでは5位、アダルトコンテンポラリーチャートでは15位に達した。1985年3月には RIAA によってゴールドディスクに認定されている。全英アルバムチャートでは4週にわたり1位を獲得した。1985年度の MTV ビデオミュージックアワーズでは最優秀。 オーバーオールパフォーマンス賞を受賞した。e g ラバーは2006年発売のゲームソフト、グランドセフトオートバイスシティストーリーズのサウンドトラックフラッシュ FM で使用された。ありがとうございます。